でも、あきさん、あの、DQN を見てください。サンルーフ開けましたから。サンルーフ開けましたよ。とうとう、念願のサンルーフが。いや、あきさんもやりますか。いや、高橋君やるんだったら俺もやるっつ。サンルーフついてますよ。何どれどれサンルーフ、サンルーフ開いてます。開いてますか、今日。かっこいいじゃない、これ。やばい。雰囲気だけ。雰囲気。あげられないサンルーフ。こんなに。剥がすとか大変だ。写真撮ってきました。やばいな、これ。もう写真撮ったから剥がしていい。ウィンド、バンジー。これレース仕様みたいな、サーキットで。そうそう。飛び散らないように。割れても。高橋君もな、すごいな、これ。乗り換えなくていいんじゃない？え？乗り換えなくて、これ。車検通して。車検通すんですか？車検通すの大変ですよ、これ。高橋君、今日のステッカー中の中で、どれが一番いいって、サンルーフやっぱり。いや、ギャルソンっすよ。透明サンルーフあるじゃん、これ。見えるけど。やばいな、これ。これ何なんですか。ベンダとシュニッツァーのデコラインっぽく矢印です。シュニッツァーズね、ほんとシュニッツァー超えちゃってますよ。ジョースティールド動画開かないんだけど、シールで貼っちゃってます。いや俺やっぱこれですね、やっぱ一番旗っすか。旗それでもあれです。一瞬テナントを追いかけるような感じ。キロリキロリキロリ。やばいな、これこのまま帰るの。もう上がします。このまま帰ればいいのに。栃木だ、まあ GT あるし。なんで仮になってるんですか。あ、なるほど。新作の塗装済みの5000円。値段はいかなくていいんだ。乗り換えるのにまだつけるって。これは結構雰囲気変わりますよね、やっぱり。どこいくら5000円。すげーな。本当は延長パネつけようと思ったんですよ。え、本当はこういうの2段パネかなんか作りますよ。いや、もういい、もういい、剥がすの大変。ヤフオクとかで、よく塗装込みとか。あ、それね、海外発送。あれ、でも、このままちょっとしたの？ガソリンタンクの横。世界の有名。ガソリンタンクのボタン。この話ですか。なんか、ボーティングのところの話。別だって言ってるけど、実際ベースのことです。